さあ勝手に仕上がるコスモス刺繍機津軽海峡、みんな止まってしまって勝手に仕上がるだけ、グーンと乗って42決定します。1977年日本レコード大賞は沢田研さんの歌った勝手に仕上がれ、決定でしょうか。第19回日本レコード大賞は勝手に仕上がれ、阿久悠さんも、はい、大野勝雄さんも、船山元美さんも、本当その男らしさのあまりに衝突も起こしました。しかしその苦しみの中から彼は不死鳥のようによみがえったのでございます。今年は文字通りの全力投球でした。そうでしたね。歌えるチャンスがあれば自分から全てを捧げて積極的に出ていきました。言ってみればかつての貴公子から人間沢田研二へと言えるんではないでしょうか。あなたはそう思いませんでしょうか。レコード大賞の栄冠は大きく成長したこのジュリーの頭上におのずから輝いたと言ってもいいと思います。よくやりましたジュリー、お見事でございます。君を愛する人々のためにあの歌をもう一度心を込めて歌ってください。阿久悠作詞、大野克雄作曲。壁際に寝返り打って背中で聞いている、やっぱりお前は出て行くんだな。悪いことばかりじゃない。